週の成果、はい、オッケー、勝ったしゃゆうらくん楽しいね。ブロンズのリスナーさんいませんか。ブロンズシルバー以下かな、シルバー以下でお願いします。あるぞお前、いけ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 、上出る、はい、ナイス、前捨て、もう一発差し込めばあるぞマジで。いいよ、おい、いいよ、全然あるよ、置き攻めあるよ、置き攻めあるよ、はいはい、おっしゃー、おー、いや今のはトピ見てんの SA か、正直に言って、え、なんか振ってくるかな、読みの SA、 ゲージちょっと上がったから使わないのもったいないかなと思って、まあでも、ちょっと弱い、まあ反撃一応あるからね、ガードされたら SA1、 あのお団子マンができてないだけであるから反撃、ちょっと怪しいね今のはね。あ、ミスった、しょうがない、ガードしろ、ガードしろ、ガードしろ、はい、振るな技を、ガードしてから振れ、そう、落ち着いてから振れ、そう、落ち着いて自分の気持ちも落ち着けてから振る、惜しい、いいよ、いいよ、中足で死ぬよ、中足一発刺せば死ぬよ、コンボできれば、はい、見えてるね、まあそれでもいい、ここから冷たく冷たく、そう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 、うまい、うまい、うまい、いけ、練習の成果、置き攻め、あ、マイステ2回じゃない、1回、あ、体育のイフラショックがでかすぎて、ショックがでかすぎて体育が出てね、あ、ショック、ショック受けんな、なんだ、お団子マンが放置した、大丈夫か、大丈夫か、これお団子マン、お団子マン今操作してるか、お団子マン、これちょっと一回離れてみてくれ、取ってたか、取ってるなら殺せ、あっ、いけ、さ、下がったら、下がったら食らったんだけど、ちょっと大丈夫、大丈夫、大丈夫、全部見ろ、いくな、全部見ろ、上もドライブラッシュも全部見ろ、ゲージいっぱいある、見せてる、見せてる、あぶねえ、ちょっと待って待って、今確認ショートってバクスターしたら、いや違う違う、なんか違う、俺一瞬なんかマリーザが急になんかあの止まってるように見えたんだよ、一歩も動かない、え、勝ったやん、てかね、やった、おお、お団子マンクリア、お団子マン、マジでありがとう、お団子マン、お団子マンクリア、オッケー、じゃあ適正ゴールドの人、逆にプラチナと戦ってみる、どう、逆に、逆すぎん、一回逆に、逆にか、プラチナなりたての人、あ、いい、いい、ちょうどいいね、プラチナぐらいの人だ、いいね、2ぐらいがいいんだよ、プラチナ後ってワンチャンマスターのサブがダイヤ落ちしてる可能性もあるからね、やっぱギガはお前と似てるから飛ぶタイミングが一緒だわ、似てる、あ、間違えた、ボタン押してないのに俺、わ、出る、そこ出るの偉いな、そうそう、あ、落ち着いて差し合いを、はい、負けます、そう、起き上がりのインパクト弱いんですってゆふなくん、はい、全然あるよ、全然あるよ、全然あるよ、いやもう中足とか狙いに行きたいね、もうコンボで、うまい、はいはい、オッケー、勝った、来た、レッツゴー、え、でも1-1だろこれ、いや、でかい、いや、取れたのはでかい、俺にとっていや、あと一歩取ろうぜ、いうふな、生きるって、お前でかい、マジで生きるぞ、お前、お前言っとくけど、ギガの自尊心はズタズタだぞ、もうだって、俺がギガに負けるみたいなもんだろ、俺もう、表歩けねえよ、俺もう、しょがれ、しょがれじゃねえや、た、うん、格下に負けるとねやっぱ恥ずかしいよねがんばれユフラ、
いいよ、ユフラいいよ、いいね、いいよ、ユフラ君。あ、ユフラ君、落ち着こう。中足狙ってけ。そうそう、置いてけ、置いてけ、置いてけ。そうそうそう。ガードしろ、そう。いいよ、いいよ、いいよ、よいしょ。あ、あ、落ちすぎたな。どんまい、どんまい、どんまい。いいね、からの。はい、はい、はい。コンボできれば、ちゃんとコンボができれば。うわ、怖っ。削りでもいいぞ。お前対空の精度早っ。え、勝つ、勝てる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 ぞ、お前なら。落ち着け。いいぶっぱじゃん、お前。よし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 。え、ちょっとお前喜ばしてくれるじゃん、俺を。お前忘れましたからね。お前忘れてねえじゃん。上出る。え、マジである。落ち着け。うん、冷たくてもいいぞ。落ち着け、落ち着け、マジ落ち着け。しゃー、生きたー。アリケンの教えが生きただろ。後ろ下がって上見ると飛んでくるだろ、ああやって。えらい、アリケンの教えが偉すぎる。プラチナに勝ったと。勝っちゃったー。で、最後イフナ俺とルーク対決するじゃん、ラスト。じゃあ師匠、うん、師匠の強さを、うん、ちょっとしょがりするわ一旦。お前言葉選べよ、マジで。お前、お前、こんだけ育てといて、しょがりの、しょだぞ、俺、お前。まあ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 、やっぱ師匠、やっぱ最後は師匠に歯向かってほしいもんね、結局。画面の向こうに人がいるの忘れんな、マジで。ユフラ君、うまっ。君に今日教えたことで君を倒すよ。お前未来見えすぎ。お前今の勝利を未来見すぎ。怖っ。いやー強せんよな、ハリケーンに。それはユフラ君楽しいね。ユフラ君楽しいね。レベルが違え。ユフラ君楽しいね。こういうのもあるからね、覚えてこうな、これからな。はい。オーディぶっぱするわ、これ。いいよ、いいよ、ぶっぱして。ダメだってそれ。ここでやるんだよ。じゃあここで格あるか、わかるか。おお、いいよ。さあどうする、どうする。ダメだって。ダメだってお前、こいつなめんなって、あんまり俺を。言っただろ、相手が弾んだ時の飛びは弱えって落とされたら終わりだから、じっくりするんだよ、あそこで。やはりダンゴムシを見ると潰したくなっちゃうんだよな。そうだよ、お前あと1回の対空で死ぬのに飛んじゃダメでしょうが。いやちょっと昔よりはでもまあでも強い、まあでも正直今日ギガに勝てるのはちょっとねすごいわ、おめでとうって感じ。いやマジでよかった。まあでも勝つときはあんな感じよ、やっぱルークは中盤刺してコンボ入れて置き攻めでぼったくりまくって、でその微妙な距離、中くらいの距離で上絶対落としたりだの、中盤で置いたりだのとか、相手のドライブラッシュに SA 打ったりだので勝っていくキャラだと俺は思ってる、ルークは。だから負けてるときはやっぱりそのコンボミスったりとか SA ぶっぱミスったりとか、やっぱぶっぱ多めだから、まだいうふうな。そうだね、ちょっとまだ焦ると何かしなきゃってなって。だから防御が強いキャラだから、ぶっぱするのやっぱもったいないんだよね。うん、
そう、だからそういうとこ直していけばもっと勝てるようになるんで、まあね、まあ俺のコーチングもいいんですけど、ランク配信してください。あ、確かにランク配信してみようかな。ランク配信してください、ちゃんと上げてください。ランク上げといてください。そうだね、ちょっとそう、でも多分アイアンはでも無双すると思う。さすがに